始まりました、たびたび夢大陸。はい。あ、もう顔が、うん、大丈夫大丈夫、うん、今日は、えい、また怖い雰囲気じゃないですか。怖いです、もうピアクさんが、あ、確かピアクさん怖いです、はい目つむってるよ、たっくん、たっくんじゃないから、タックンじゃないから、タケルくんだから。タケルくんって言ったらごめん、滑舌悪かった。タックンではないから、タケルくんって言ったから。 VWPC かそれ本番で言わないでそれでは、はい、今日もちょっとドキドキです。はい、ナビゲーターのピアコです、よろしくお願いします。よろしくお願いします。イエーイイエーイイエーイって、イエーイイエーイ、はい、ドキドキワクワクです、マイコです、よろしくお願いします。イエーイイエーイ、何その態度のなんか違い扱いのやつって、なんだろう、怖いとき俺についてくるわ、いいさ、俺が守ってやるぜ、敵はかけるしたいよそうばっかりだよね、ほんとよね。でもさ、ほんとに言わんてもらっていい？はい、あのね、あそこにいる人怖いよね。え、どこにいるの？どこに？あそこだよ、舞ちゃんの横の奥の子にいるよ。ちゃんの横の奥？あそこ、もうあそこ。え、どこ？舞ちゃんの？ほら、ほら、ほら。え？え？ほら。ほんとだ。めっちゃ怖いわ。ウーパーさん、こんばんは。なんで舞ちゃん平気に寄ってくし？舞ちゃん寄っていくし。なんかあのふわふわ感がすごいね。まだそこで寄ってたらこ怖くよ、還元するから戻ってくるし、うん、あれそうだわ、聞いた、え、あ、聞いた、うわー、あら、うまい、ゾーン怖い、あの人関係者の方でしょどうなんでしょう、でしたよねとか、そういう怖いことを言わないのそんな恐ろしいことを、はい、ここは皆様もね、はい、あなたはこの活躍の人でしょ、んこの活躍の人でしょ、そうなの、違うでしょ、何、違いますよ、違うの、うん、なんだろう進めてくださいね、ピアコさん、はい、いきますよ、行っていいですか、はい、いいですよ、いいですよ、ピアコさん、今回旅するチームはですね、はい、はい、エーデルワイスさんがお送りするウォークスルー型ホーラーアトラクション、うん、はい、2007年から2008年にかけてです、公開していた上野心霊病棟が博多支部にて復活した博多心霊病棟でございます。ちょっと、なぜため息もうさ、はい、怖いんだね。見るからにも怖いじゃないですか。これは本当にリアルの肝試し大会みたいな感じですね。なんかこう、なんていうの、ゾクゾクするような感じ、うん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 、あの怖いもの見たさみたいなね、あー、ああいうの苦手なのよね、リアルの方はね、スタンドバーミー的なね、あ全然違うじゃん、なんかこう探しに行くみたいな探しみたいな探しに、何探しに行くのそんなの、なんかこうドキドキ感をね、爽やかさはないですね、爽やかさはないけど、怖いわ、怖いですよ、怖くて泣く涙はあるかもしれない、はい、泣いてください、はいはい、じゃあもう早
速行きたいので大事なお約束の提供を聞かせていただきます。はい、はい、この番組の提供シムはジャパンドリーム健人、別府、浅草108、シム新潟、あゆむら、エリア86、あうさき郡シムの提供でお送りいたします。本日もよろしくお願いします。よろしくお願いします。たけるくん大丈夫かしら。低い低い、うん、待って。ああ、ん？何でもないよ。何？どうしたの？ここの準備が大丈夫？大丈夫？行くよ。行くよ。起動したんだよ、ここだって。あ、そうなんだ。そうなんですか。行こうよ、行こうよ。行きましょうよ。うん、行きたい行きたい。これ、建物の外をぐるっと回る感じ？なんで外なの？なんで？中ですよ、行きますよ。マグライト持ってかないの、これちゃんと説明しなきゃいけないの。こっちにもあるの、こっちにも。あ、そう。はい。はい。行きます、ついていきます。俺、2番目だ。2番目？真ん中がいいの？俺、真ん中だ。真ん中が一番危険なんだから、遅い俺がいる。危険って？さっき俺についてこいって言った。そうだよ。俺、マイコちゃんも俺についてる。何？それどういうこと？はい。よく注意を読んでくださいね。はい。読んで。はい。手順言いましょうか。うん。はい。あ、最初にルールの方がいいですかね。うん。はい。一度入るのは3人までです。うん。そしてマグライトを持つのは1人だけ。うん。うん。はい。太陽を深夜に変更。うん。うん、設定の待機シェーダーっていうのがありますよね。うん。あれをオフにしてくださいということです。うん、そして、インナーに入ったら、マウスルック推奨。うん。ヘッドホン推奨。うん。はい。前のグループが見えたら追いついたりせず待機してあげましょう。はい。うんうん。ということです。はい。そして、禁止事項でございます。うん。はい。コースを逆走することをやめてください。うん。うん、はい。そして、途中で止まったりもしないでくださいね。うん。うん。まあ、変にね、こう、止まったりとかね、しないで。うん。はい。一つ以上ライトを点灯させる。うん。フェイスライトをつけたまま入る。あ、そうだ。これ禁止、これ禁止ね。え？禁止だから？禁止ね。これは禁止ってことですね。はい。フェイスライトは取ってくださいってことですね。はい。うん、はい。そして手順でございます。うん。うん。マグライト。うん、をもらう。これはお隣にね、ちゃんと置いてありますので、うん。はい。みんなももらっていいんですけれども、ライトをつけていいのはグループのリーダーだけです。ピアコリーダー。リーダー。リーダー。イェイ。そして、ルールと禁止事項をよく読んでくださいということですね。はい。うん、面倒だろうけれども、お願いだから読んでくださいということです。マグライトの中の詳細マニュアルもできるだけ読んでくださいということですね。はい。はい。そして、病院の入り口へ向かう。うんうん、うん。はい。病院入り口は中庭の左手ということで。うん。あ、はい。中に入ったら画面の明るさを調節してくださいということですね。はい。なるほどね。はい。ありました。なるべく暗い方がいいのかな。はい。いい感じでね。ここは楽しむところということで。そうですね。うん。さあ、次の場所行きましょうか。はい。それでは、マグライトもらいますよ。はい。うん、次の建物はどこかな？違うでしょ違うでしょどこかなじゃないでしょどこからって、ここに決まってるじゃん。別にもう。はい。中に入るんですよ。明るくなってよ。うわ。明るいです。マグライト。うん。マグライト。明るい明るい。いきますよ。はい。うん。ついてきます。マグライト教えてらせどうすんのちょっとね、ちょっと、ほら。はい。はい。もうちょっと、なんか設計入ってるのもうね。なんかないの。なんだろう。なんかないの。僕が入りますとかなんか聞こえてきたんですかね。ごめんごめん。はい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 。この矢印沿って進みますよ。はい。わかりました。矢印がありますね。はい。いや、でも怖いね。この
暗い。タケル君、先に行かないでよ。待って。こんなところにもなんかいそうじゃない？うん。ね。いないけどね。なんのかと思って。いや、ちょっと、ねえ、ティアコさんの肩のやつ怖い。怖いよね。これがいい。取り抜きの前にはびっくりしたわ、今。いい、塩梅になる。そしてね、マイちゃんちょっと怖い。マイちゃんちょっと。でも怖いじゃないですか。マイちゃん後から一人で。もう、みんな怖いって。はい、いきますよ。はい。なんかだんだん明るくなってくる感じで、なんかね、リアルで。何あ、落としてる。何瓶とか、缶とか。ああ。あ？それぐらいでビビらないの。何かと思ったじゃないですか。うん、私、たけるくんにビビったよ、今。本当だよ。じゃあ、行くよ。はい、行くよ、行くよ。上がりますよ。はい、わー、うん、階段。こういう階段怖いんだよね。うん、はい、はい。たけるくん一番似てる。煙突似てるじゃないですか。早く行ってよ、もう。だって、この怖さをやっぱり堪能しながら行かないと。うん、階段で止まっても邪魔でしょ？邪魔にしようよ、ほら。あれ？私、ごめん、落ちちゃった。はぁ？ごめん、もう。落ちたけど、何落ちたの？ SL？ 落ちちゃった、ごめん。落ちなって言われただろ、さっきルールで。ちょっと視点がね、見えなかった。早く行ってば。はい。矢印の方に行きますよ。はい、はい、はい。はい、あ、ここね、廃墟だからね、ここはね。うん、はい。知ってるよ。はい、はい、はい。あんまり何にも出てこない感じだね。いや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 。だってこの怖い雰囲気がいいのよ。いきなりちゃんとついてきたね。ちゃんとびったりついてきた。待って。はいはい。ついてますよ。はい。はい。そして次の部屋に行きますよ。はい。次の部屋に行きますよ。はい。ピャコさん怖くないからそれ。カランって、カランって、カランって。カランって言ったよ。うわ。うん、ちょっとあたりを見回してみましょうか。うん。はい。はい。何かあるかもしれないからね。はい。うん。わ、私の背後が怖い。もう今見ちゃったよ、もう。何を？ヤコさんの肩に。肩のやつでしょ、ほんともうやめようよ、これ。肩が怖かった。マジで怖いわ。まあ、怖いんだけど、今、光に照らされて自分が。怖いわ、マジでこれ。ほんとに。ちょっと外しなさいよ、それ。いやいやいや。これなんでいやいやいやなんだよ。外しなさいよって言ってんだから。外しなさい。怖いんだよ。はい。ここ、3人で並んでいきましょうか。このあたりね。何このスルーブは。ちゃんと並んでいくよ。並んで。ちゃんと並んで。どこに、はい、お、あ、で、来た。何これ。おー来た。私と同じナースだわ。ひゃー。うわ。ちょっと今、ゾクゾクっと来た。来たね。うん。ナースだよ。しかも後ろ姿。そうよ。タケルくん、シーンとならないで。なんかさ、カチャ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 言ってんだけど、誰もう、ちょっとさ、ピアコさん、その本当に角のやつ怖いんだけど。いやいや、これやっぱりね。視聴者の角のためにね。時々聞こえるよね、いろんな音がなんか。いやいや、ガチャカチャガチャカチャ言ってるの、誰かいるの？え、何？ドアを開ける音がカチャカチャするでしょ。風かしら。え？マジ腹立つんだけど、マジ腹立つ、このピアコって。風かしら。やったりしないでくださいね。こちらはですね、こちらのオーナーは、萌か小姫さんなんですね。そちらの方に、はい、ちょっといろいろ教えていただきました。いいですか？ちょっとお話し、はい、うん。はい。お化け屋敷の誕生はいつ頃ですかということですね。私が SL を始めた2007年6月からオープンして2008年9月まで設置していたということですね。いや、怖い。あ、怖い、もう。怖いわ、それもう。もうそれやめて、それ、ほんとに。ぜひ。はい。そして、2011年8月から期間限定で博多支部に復活しているということですよね。そしてですね、こちらの外観は、はい、
厚木、これなんて、ごめんなさい、なんて読むの、ちょっと待ってくださいね。慶心、厚木慶心病院。厚木慶心病院というのをモデルにしているんですね。うん、こちらは、実在した関東最大の廃墟病院ということですね。はぁ、あ、はぁはぁ。有名なんですね。そういうのあるの？はい。あ、有名なんだ。でもこちらは2010年に取り壊されているということです。あぁ。はい。行きましょう。怖いですね。はい、本当のも、ね、実在時間とかね、うん、リアルなんですよ。これをここまでちょっとリアルにね、再現されてるということ。すごいですね。ゆかさん、すごい。はい。これは。え、ちょっと待って、どこ行ったの？こっちよ、こっち。ちょっと待って。え？わ！え？ぴょんぴょー！何？何？なんかだ？あ、あ、いや、もう、もう一回出たの？ちょっとー。うわー。道わかんなくなっちゃったら、また行って。こっちよ。こっちよ。こっち。こっちよ。こっちよ。うん、こっちよ。迷ってる間にあの看護さん出てたよ。ついてきて。ついてきて。ついてきてよ、こっちですよ。真ん中にいて、真ん中にね。真ん中に。これ、こちらもじゃあ、並んで進みましょうか。なんか出たらいけないからね。はい。はい。行きますよ。うわ、うわ、何？ほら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 、うわこれ、何？うわ、女の子？ん？あ、なんだろう？ほら、あー、ゾクッとした、あの、見たときだ、ちょっと待って、ちょっとね、マイちゃん近いと思う。ちょっとね、あんた怖いわ。マイちゃん見た、マイちゃん近いって、どうだ、カメラ回してびっくりしたわね。マイちゃんのことまで見てる余裕があるんですか？他にもなんかあるのかと思ってぐるっと回ったらびっくりした。うわ、出てきた！うわ、また出た！うわぁ。これほんと怖いな。うわ、怖いわぁ。うん。このなんかこう静かにそっと出る感じが。そうそうそう。ね、すごい。はい、それでは行きますよ。行きますよ。はいはいはい、行きましょう行きましょう。はい、よ、うん。上にもう一個上がりますよ。ちょっとー。あー。え？あ？あー、びっくりしたー。もうやめて。ちょっと待って。今。おっさんの声が多いって言った。多いって言った。今、そうだよね。多いって言った。あの声怖いね。しかもこの名は何だろう。うわぁ。あ、今のってあれ？ここの、驚かすやつ？今の声。多いっていう。そうですよ。そうだと、そうなんじゃない？ピアコさんって普通こういう時ってさ、わかんないけど、そうですよって、これって何なんだろうね。ごめん。これってあんまり抜かないね、こういうとこのレポート。ネタバレピアゴだね。実は怖いっていう。わ、こんなとこにも、はい、あの手の跡とかある。うわー、ほんとだ。ねえ、怖いわ。うわ、上がりますよ。はい、はい、はい。はい。そしてですね、こちらのコンセプト。はい。ちょっと待って。あ、何？声が聞こえないとこまで行った方がいいんじゃないか。コンセプトを説明するのは。そうね。そうね。そうね。クリティの名の人で、おいおい言われてる。あ、声聞こえてるんだね。はい。じゃあ、上がってしまいましょうか。なんだ。ガランって。ふざけろ、怖いよー。ガランって言うのもなかった。もう。はい。こちら、ここなんだろう。なんかあるのかな？あったっけ？何？コンセプトは？コンセプトはですね。はい。グロテスクな要素だとか、大きな叫び声などに一切依存しないものを目指したということですね。はい、現実の心霊体験よりは多少大げさにはしてありますけれども、あくまで本物っぽさを大切にしているということですよ。ね、だから本当にリアルだよね、なんか。うん。うわぁ。それじゃあこっち行きますよ。
静かになんか迫ってくる感じ、うん、なんだろう。そうそうそう。ねえ。あ、何？あ、いや、何？あ、何？何なの？これね、一番最初、びっくりする。先頭の人。いや、後ろまでびっくりしてるよ。さん。今、これ当たった、本当に。わかった。わかった。ドキッとするよね。そうよよし、行こう。はいはいはい。行こう。それでは行きましょうか。うん。あ、ごめんなさい。あー。あ、映った。はい。何かが。何がごめんなさいよ。あ、今なんか映ったね。はい。あー、怖い。一瞬だったね。びっくりした。うわー。うわわわわわ。あ、もう、まいちゃんにびっくり。まいちゃん、もうやめてよ、もう、まいちゃんとこ、ちょっと見て、やめてよ、もう。怖いから。本当にね、みんなが、わんわん言って。まいちゃんが怖いわ。びっくりしたいから。もう何よ。こちらも、はい、一緒に、ちょっと、行きますよ。はい。行きましょう、みんなでね。何よ、これ。あ、え、歌、あ、あ、びっくり。うわぁ。俺、この音がダメかも。あ、音、うん。音もなんか、タイミングがいいですよね、でもね。うん。早く行けよ。行けよ。行く行く行く。はい。はい、行こう。はい、うわっ、びっくりした。あ、何？うわ、何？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 なんかバレる音した。何？うー肩の外せつけんだろ。怖いね、その肩も。これはやっぱり外せない、ここでは。はい、行きます、行きます。これは？うん、歩いてこ、歩いてこ。歩いて。たんたんと。こっち？こっち？なっといけないの。何ブツブツ言ってんの？何ブツブツ言ってんの？ブツ言ってるの、ブツです。ごめんなさい、ブツ何もなかった。じゃあ上に行きますよ。はい。こっちね、こっちね。はいはいはい。あー、ここは？遠いね。はい、矢印だった、矢印。矢印、矢印。矢印ね、矢印の方に行きますよ。はい。はい。え、何？何？ん？ん？何？何？何？まだ、まだ何もないよ。え、何？はい、ちょっと見どころ言って。僕、リタイアしてもいいですか？えぇ、ちょっとどういうこと？だって怖いな。もう、ダメでしょう、はい、男の子だもの。そうよ、そうよ。あ、どこ、どっち？ちょっと待って、こちらのコンセプトはですね、うん、はい、うん、あ、じゃなかった。ごめんなさい。見どころですね。見どころはですね、うん、噂の心霊廃墟に行ってみたら見てしまったというようなリアルさなんですね。あ、うん。一見狭そうに見えて、歩く距離はもう500メートルを超えているので、うん、しっかりと楽しんでもらえると思いますということです。ね、あのね、今ね、たまたまね、ネットで調べたらそっくりだね、この建物。うわ、調べたの？うわ、調べたの？うん。うわ。怖いんだけど。すごい再現されてるんですね。はい。それでは、いきますよ。はい、はい。怖い。調べてみたんだ、たけるくん。調べなきゃよ。怖いよ、怖いよね。はい。こちらもじゃあ、あ来たー。来たー。あ、何？たけるくん見てきてよ。何なのか見てきてよ。黙った。行きますよ。行こう。はい、行こう。うわ、なんか怖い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 。行こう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 。怖い怖い怖い。先に行こう行こう。こっちです。どっち？こっちこっちこっち。こっち？はいはいはい。はい。見て。え、何？わあ、音がする、いろいろね。はい。ちょっと前に行きますよ。はい。みんなでね。うん。あとな、あ、ドッキリ。こっち見てる、こっち見てる。
もう怖いからね。思わないところでドキッとするね。うん。おお。びっくりした。ボールが転がってきた。うん。はい。ほらほらほら。ボールだよ。ピアコさんの前にある。うん。あ、消えた。あ。はい。それでは、そろそろこちらの方で、インフォでございます。びっくりした、転がってきたよ。あ、ちょっと、ボール。よろしくお願いします。あ、よろしくお願いします。ゆずくん、ここで？お仕事よ、お仕事よ。ここでいいの？ここの？どうやそうね。ここよ。なんか、間違いじゃねえか？これなんか聞いても変わってなってるよ。大丈夫、なんか言ってる誰か。はいはい。はいはいじゃないから。はいはい。大変楽しいですね、今日は。私 100% 楽しいです、ここ。待てよ。楽しくないかもしれないですけど、私はここ大好きかもしれません。大丈夫ですか？なんか後ろに音が聞こえてますかね？大丈夫ですか？音聞こえてますか？じっくりやりましょうか今日。じゃあ、早くやって。はい、それでは行きたいと思います。皆さん、こんばんは、まいちゃんちゃうでございます。今日もよろしくお願いします。さて、それでは、インフォメーションを始めさせていただきます。たけるくん、大丈夫ですか？大丈夫です。はい。大丈夫です。はい、大丈夫です。全然大丈夫です。はい。たびたび夢大陸スポンサー締めから今週のインフォメーションをご紹介します。今週はこちらからです。エリア86から、夢町遊郭ゆきねやさんによります、エリア86 3周年記念の公演のお知らせでございます。夢町遊郭、ゆきねやさんより、今週の土曜日ですね、8月27日23時より、夢町遊郭ゆきねやさんによります、舞の公演が開催されます。7月にエリア86支部に移転しまして、新装開店されましたゆきねやさんからのエリア86支部3周年記念の催しで、同時にゆきねやさん自身の1周年でもあるということです。さまざまな趣向演出を凝らして念入りに練り上げられることが特徴のゆきねやさんの公演は、舞の公演を見慣れた方にも、まだ SL での舞の公演をご覧になったことがない方も、ぜひ見て体験していただきたいと思います。日時の方もう一度言いますね。8月27日、今週の土曜日、日本時間23時からですので、ぜひ、お越しください。場所はですね、エリア86内の特設会場ということなので、また、日時近くなりましたら、エリア86の公式ブログの方で、場所の方ご案内がありますので、よろしくお願いします。ぜひ、足をお運びください。よろしくお願いします。そして、続きましてはこちらでございます。ペプシムからご案内でございます。ペプシムからは、写真展開催のお知らせと、かわいいお土産配布期間延長のお知らせでございます。しばらく、風通しよくお休みしてまいりました笹ヶ原温泉記念館にて、また新しい写真展が開催することになりました。今回は笹ヶ原温泉写真館こけら落としの写真展を実施してくださった若葉ハーミットさんが再び登場でございます。期間は8月20日よりとなっております。題しまして、センシティビティ2008-2011を開催しております。今回は会場までの道のり、会場そのものに趣向を凝らしております。展示作品に合わせた仕掛け、もっと楽しんでいただければということです。若葉さんは、
ペプシムのスタッフさんにとって最初の出会いから作品、お人柄とともにスタッフの皆さんが好感を持ってご縁をつないでいきたいと思った一人だそうです。 まだ見ぬ作品群ですが、訪れてくださる皆様もそれらを目の当たりにしていただければ、スタッフの皆さんのこの感覚が分かっていただけるのではないかということです。展示期間は今のところ定められていないということですので、お時間が来たらフラッとお立ち寄りくださいということだったんですが、先ほどちょっと事情が変わりまして、展示期間が変わりました。8月20日から9月10日までとなりましたので、9月10日までの期間となりましたので、ぜひご来場の方お待ちしておりますということです。なるほど。はい、これ笹川温泉写真館ね。写真館です。はい、うん、写真館の方です。場所はですね、ちょっと待ってください。うん、場所はですね、ペップシムの笹川原温泉の東の奥にあります写真館になります。うん、はい、SLTV スタッフも早速お邪魔してきたんですが、写真だけでなく会場全体のが幻想的で心が和む作品としての空間になっているという感じでした。ただ見るだけでなく、そこにじっとしていることで疲れを忘れさせてくれるような美しい場所になっております。ぜひご体験くださいということです。私も先ほど行ってきたんですが、うん、若葉ハーミットさんは昨年の確か10月ぐらいにもこちらの方でやってるんですよね。で、私はその時初めて見て、今回もやるということだったので先ほど行ってきたら、この方ブルーの使い方もすごく綺麗な方なので、なるほど、ぜひ皆さん見ていただければなと思いますので、よろしくお願いします。はい、はい、そしてもう一つお知らせなんですが、うん、ラッキーボードの延長のお知らせでございます。はい、笹川らキネマ館に映画祭に合わせてお土産として置かれていました、カトヌリペンちゃんとペンコちゃん、うん、夏休み思い出バージョンのラッキーボードだったんですが、こちらの方作者のコンベシャンさんの再びご好意でございまして、8月いっぱいの延長となりました。今画像が出ておりますが、左側がペンちゃん、右側がペンコちゃんになるんですが、肩、うん、にちょこんといるだけで一人ぼっちの時間が寂しくない受け合いでございますので、ぜひ皆さん受け取っていただければなと思います。こちらの場所は笹川原キネマ館に入ってすぐ右手の、今画像が出ておりますご覧の場所にありますので、写真展と合わせてぜひお立ち寄りいただければなと思いますので、よろしくお願いします。はい、はい、続きましてこちらでございます。あゆむらしむからのお知らせでございます。はい、あゆむらしむからはこの夏最後のビッグチャンス、盆踊り大喜利ラジオのお知らせでございます。あゆむらしむは小笠原しむさんと連結し、4しむ体制で数々の夏のイベントを開催してきましたが、8月末をもちまして無事連結期間を満了することになります。今週のあゆむらラジオはこの夏最後の記念としまして、8月25日木曜日22時よりあゆむらアリーナ駅前特設盆踊り会場により放送となります。うん、今週のテーマはこの夏一番暑かったものでございます。夏といえばプールや海、そして花火大会や夏祭りなど、そんな暑くて楽しかった夏ももうすぐ過ぎて、秋の気配がもうすぐそこまで来ております。そこで今週は皆さんの夏の終わり、秋の気配を感じる皆さんのこの夏一番暑かったものを大募集しております。番組でご紹介させていただいた方はには漏れなく300リンデンドル、そしてこの夏一番暑かったお便りの方は1名様なんですが、1000リンデンドルの投稿チャンスをプレゼントさせていただきます。皆さんのお便りをお待ちしております。そしてお題投稿番組へのご意見はテロップにあります URL から送ってください。
投稿締め切り期間は8月25日18時までです。お名前のところはアバター名をご記入ください。匿名希望、ラジオネームでの投稿も OK です。こちらの URL は空豆ブログ内にあります。あゆむら公式ブログ、あゆむらで会いましょうからもご確認いただけます。はい、今週は投稿者全員への300リンデンドルのお礼はありませんのでご了承くださいということです。さらにですね、大爆笑チャット大喜利コーナーもあるそうです。当日会場で出題されるお題に対してチャットで面白い答えをするとその場でどんどんボーナスがもらえます。お福分けが当たらないと嘆いている方も自力でボーナスゲットのチャンスあり、その他クイズコーナーや夏祭りの雰囲気の、浴衣やジンベエなど夏祭りぴったりの衣装でお越しいただいた方1名様にベストドレッサー賞として1000リンデンドルをプレゼントということで、いいですね、いいですね、はい、ぜひこのチャンスをお見逃しなでございますので、インフォメーションは今日は以上でございます。夏終わっちゃうんですね。終わっちゃうんだね。ねえ、あゆむらと小笠原は8月末になったら離れるの？そう書いてましたね。私もなんか残念だと思ってちょっと読ませていただいたんですが、はあはあはあ、すごい4週目ですごく豪華にやってたんですけどね。うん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 、8月末をもって満了ということなので。うん。はい。なるほどね。はい。夏ももう終わりになりました。はい。わかりました。はい。ということで、でもここの中は大変私にとっては大好きな場所なので、うん。頑張って。もうやわー。私ここ好きかもしれませんね。前回のお化け屋敷も大好きでしたけど。本当だ？はい。大好きです。大好きですけど、とりあえず行ってくるけどさ。はい、頑張ってきてください。うん、よし、じゃあ行ってくるね。はい、ということで、ダビデビーメタリックスポンサージムインフォメーションでございました。ありがとうございました。よいしょ。そしてピアコさん、マイコさん、お願いします。はい、ありがとうございました。ありがとうございました。ちょっと待ってね。はい、戻ってきてね。ちょっと待ってね。うん。戻ってきてね。戻ってくるわ。よいしょ。今ね。うん。このキャタピラがね。うん。出ないよ。キャタピラが出ないの？そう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 。やっぱ出したいのね。たけるくん、えらいことに。そうそう、ちょっと待っててね。ちょっと、うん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 。よいしょ。大丈夫かしら？呼んで。え、あ、呼んで？はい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 。呼んで。はい。はい。よいしょ。戻ってきたかしら。戻ってきたかしら。これ戻ってきたかん。どこにいるかな。ちょっと待ってね。いるかな。もう一回そこに呼んで。あ、わかった。もうちょっと前に出るわね。
はいはい。それさ、そこで読んだから落ちたんじゃないの？ちょっと待ってよ、ちょっと待ってよ。この辺で読むからね。うん。はい、届きますよ。はーい。はい。あれ、同じとこかも。これさ、これさ、これ俺、そこまで歩いていくの？待って待って。そう。そうね、歩いて、歩いて戻ってきて。こんなこともあろうかと。おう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 。いけるかしら？スーパーテクニックを使っていいかい？なんだろう、スーパーテクニック。よし、もう、追っかけるから。おう。歩けるかしら？え？ちょっと待って。待つ待つ、待つよ。あんたどこにいるんだ？どこにいるの？どこだろう？外にいるんだけど。うん。いや。あ、今外にいるんだ。あ、いいでもね。負荷が。俺はもうここからはもう、あれよ、番組のために俺そこに一人で行くからね。さすがだ。すごいね。ただ問題はね。うん。場所がわかんない。矢印、矢印。え？矢印よ、矢印。矢印、ちょっと待って。うん。矢印。あの、同じようなとこだからね。あの、頑張って。矢印よ。矢印、何回だっけ？見える？ここは何階だっけ？マジ嫌なんだけど。ここ何階かしら？ 4 階。4階かな、うん、もう矢印見失っちゃったの。頑張って。頑張ってね。ねえ、早に。あ、俺よく見たらマグレート持ってるよ。持ってるよ、持ってる。そうよ、うちのリーダーはピアコさんだから。あれ、ちょっと出口わかんなくなってた。ピアコさんが持ってるのよ。マグレート。ちょっと待ってよ。マグライト。うん。今、もう一度呼べるんじゃないですか？あ、まだ同じとこ行ってたよ。あ、まだですね。まだ？ちょっと先行ってていいよ。じゃあ行きましょうか。はい。ちょっと行きましょうか。はい。はい。じゃあ上に行きますよ。行こうね。はい。はい。いいはい。あ、ごめんなさい、ちょっと、視点が。はい。何階行ったの？階段がもう。そうよ、そうよ。もう私たち上に行ってるからね。上に行ってるよー。はい。こちらは、はい。そしてですね、はい、うん。訪れる人にどんな風に過ごしてほしいですかということなんですけれども、うん。みんなでワイワイ見て回るというよりも、うん。数人で深夜、静かに、部屋を暗くして行ってみると楽しいですね。怖いね。え、だって自分の部屋も真っ暗にしてでしょ？怖いですよ。で、キュルキュルして逆に見逃してしまう人もかなりいらっしゃるので、一度経験のある方でも新しい発見が見つかるかもしれませんということですね。はい、あ、私もしかして間違えた？はい？こっちだよね。合ってる？合ってるよ。うん。一個上がると思う。はい。わかりました。そうかそうか。はい。はい。こっちですね。はい。どっち、こっちかしら。どっちかしら。これは壁ですね。はい。はい。前ですね。はい。いいですか？一緒に歩いてね。いいよ、いいよ。行って、早く行って。もう、怖い怖い。怖い怖い。あ？ちょっと待って。はい。うん。あ、なるほどね。ああ、そうですよね。あ、そっか。さっ、迷ってんの？君たち。いや、迷ってないですよ、全然。大丈夫、大丈夫。たけるくんは？どの辺？これ今ね、うん。マグライトを取った。おお、またそこ。え、っていうこと、マグライトで最初のとこじゃ。え？
会社にって、そんなこと言うな。そこに言うの。そうだよ。あららららら。ら。これ、たけるくん、エンディングまでに、これ、間に合うかな？あの、エンディングちょうどそこじゃないですかとか言って。いいけど。え、エンディングなの？そうよ。いやいや、ちょっと、ちょっと違うけど。大丈夫かしら？大丈夫でしょうか？あ、任せよ。おう。はい。任せたぜ。じゃあ、進みましょうか。TP だったよ。な、なに？なに？ TP。え、また同じことの歌だ。今は無理ですよ。今、トイコから TP が来たから、残っちゃった。残っちゃった。残っちゃったの？残っちゃったの？残っちゃったの？そうそう。戻っちゃった。先に進みましょうか。はいよ。はい。うん。マグライトもそう逆したし。はい。これどっちだ？こっちだわ。あ、まいちゃんまいる。まいちゃん怖いわ。はい。まいちゃん怖い。まいちゃんが一番怖いって。まいちゃん、フェイスライト着てるの？まいちゃん、フェイスライト外して。外さないじゃないよ。ルリファンだからね。こっちは壁ね。はい。こっちですよ。はい、はい、はい。はい。おー。はい。よし。この調子、ビンビン行くわ。暗くなって。動けば出る前に。動けば出る前に。はい、オッケー。この手が出る前、この手が出る前。この手、あれ、迷ってる。迷ってる。あ、出た。はい、どっち？どっち？はい、はい。え？こっちよ、こっちよ。今、出た。こっちだよ。ここでですよ。わかる。頑張れ。マイちゃん何やってんの？何やってんの？マイちゃん何持ってる人のところ案内しに行ってんの？それとも邪魔しに行ってんの？どっちなの？案内しに戻ってきてくれてるんだよね。そうだよ、そうだよ。こっちよね。こっちよ。うわぁ。怖いわ、マイちゃん。あ、マイちゃん迷ってんじゃん。マイちゃん迷ってる？マイちゃん迷ってる。二人迷ってる。こっちとか言うと、ほんとそっちなの？二人迷ってるの？え、どっち？あ、階段あった。あ、ここあれだ。叫ぶとこだ。ここ。もう呼べる、ちょっと一回呼んでみましょうか。でもさっき TP で言ったら、さっき隣の人。また戻ったら大変なことになりません。また戻ったら心が折れるから。よいしょ。じゃあ、もうちょっと待ちますか？頑張って。はい。来れるかしら？来れる来れる。だって、たけるくんだもの。当たり前じゃないわ。当たり前じゃないですか。もうすぐですよね、たけるくん。すぐだよ、もう。そうよ。すぐすぐ。もう何階まで来たかわかる？それ。え？何階かわからないと思う。わかる？同じ。似てるからね。わからない。わかるわかる。わかる？わかるの？わかるわかる。ちょっと俺何が怖いかと、舞ちゃんが一番近くにいるの怖いんだけど。舞ちゃん怖いのよ。舞ちゃん怖いかって。舞ちゃんが見えたのに怖いんだけど。ほんと、舞ちゃんとたけるくんの珍道中になってませんか？二人で迷わないでね。頑張って。今どこにいるの？もうすぐじゃない？今なんか名前が見えたよ。ほんと？今、マイちゃんっていう名前が見えた。もうちょっとかしら。もうそろそろじゃないですか。もうマイちゃんが一番怖いんだ。もうそろそろですよ、たけるくん。うん。うん。え？マイちゃんと一緒にいる？怖っ。怖っ。頑張って。頑張って。は
何がいた？何がいた？お化け。お化け。いや、お化けできて。お化けの後、舞ちゃんがいるよ。舞ちゃんが怖い。うん。うん。すごい。もうすぐだよ、もうすぐだよ。うん、ほらほら、来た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 ー、おかえりー。肩の外せよお出迎え。汗かいた。汗かいた。よかったね。よかったね。一人じゃなくてよかったね。よかったよかった。一人の方がよかった。舞ちゃん怖いんだもん。一人だったらさ、舞ちゃん怖い、舞ちゃん怖い言ってたよ。さあ、行こうぜ。はい。行きましょうか。はい。はい、もう一息を。うん。頑張ろう。頑張ろう。そして、この矢印の方向行きますよ。はい。そして、下に行きます。あ、下に行くんだよ。下に行くのよ。はい、行くよ。行くよ。あ、階段だ。わわわわわ。下に。下に、下に。行っていきますよ。はい、はい。下に、下に。うん、下に、下に。俺、マジでリアルで汗かいた。本当ですよね。わわわわ、下に、下に。あ、まだ下に行くんだね。わ、結構ね、下に行きますよ。うん。はい。怖いわ。怖いわ。はい、矢印が。矢印。はい。ね、行きます。うん。うはい。またちょっとね。あ、なんか嫌な感じ。うわわわわ。何や何や。あ、また出てきた。何出てきたの？ボールが。ボールが。うん、ボール。ボールやもん。うわ、怖いよ。ちょっと怖いんだね。これどっち？ちょっと逆になってんの。どっち行くの？こっち？これどっち？はい。こっちですね。はい。ちょっといいですか？一番苦労したところをね、お聞きしたんですけれども。ちょっと。聞いて。うん、はい。え、それを始めて1週間足らずで始めたということです。出た出たし。出たし。なんかオペ室だし。え？オペ室だし。オペ室でそんなに怖いって言ってたろ。怖いよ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 。怖一番苦労した電話とか言われたっていい。すいません。怖いわ。はい。別室は怖い。もうちょっと。うん。あ、こっちもいるよね。うん、いるよね。いるよね。いるよね。うん、いるよね。いるいるいる。もうちょっと違うとこ。違うとこね。早く。はいはいはい。行きますよ。うわ、うわ、うわ。これはちょっと来たね。違うとこ。いるよね、いるよ。いるいるいる。矢印こっち、矢印こっち。ああ、もうだね。はい。大丈夫？ああ。なんだ、青だよ。あ、ああでしょ。え、これどうなってるの？これ。え？地下の水道。ボールが浮いてるし。ちょっと待ってよ、もう。ちょっと。わ。ここで言ったら、一番ここでいい、ここでいいですか？うん。出てきてないでしょ？はい。それでは一番苦労したところですね。うん。はい。SL を始めてから、一週間足らずで始めたので、スクリプトから造形まで全て苦労したのを覚えています。うん。4年も前の技術のみで作られているので、ちょっと気恥ずかしいですね、ということですね。すごくない？ SL を始めて1週間だよ。うん。おい。やっぱりね。はい。はい。行こう。はい。行こう。わー、でもここすごいね。どっちかしら。こっちか。こっちですよ。はい。こっちですよ。こっちです。はい。わー。いつの間に？これどっち？手が。ちょっと待ってよー。あんなのダメだよー。手。あれはねー、怖いから、ちょっと。怖いね、怖かった。怖い。抜けよう、抜けよう、抜けよう、抜けよう。はい。
あれであの剣の中に俺の手が一個あったら笑えるんだよね。それはね、笑っちゃうけどね。あ、階段だ、ね、ここの階段ですよ。たけるくん一番に行ってるし。一番に行ったね。これどっち？これは、こちらです。どっち、はい、こっち、はい、はい。あ、非常道具。非常道具。あ、あ、あ。お疲れ様でした。なんだろう、なんかホッとする、すごく。のんびりお過ごしください。そうやばい。ホッとするわ。ねえ。あ、これ、俺が長年探してた、あの。長年探してたの？そう。ここあの、いろんなものが落ちてきた、ね。いろんなものが落ちてくるんです。いろんなものが落ちてくるんですけど。なんで？じゃあお土産コーナーになっててね、いろんなもの。わわ。ごめん。いろんなものが。ごめん。ここやっぱりちょっとホッとするね、ちょっとこの後に。これぐらいの明るさっていいね。いいね、いいね。明るさが恋しかったね、今ね。恋しかった。ピアコさんとお揃いの。そうです。あ、これか、これだ。こちらは、あの、お土産コーナーになってまして、はい。無料配布中でございます。はぁ、みんなあの、百輪伝とかね、書いてあるんですけど、書いてる。無料でございますから。あ、そうなの？はい。ありがとうございます。おぉ、うん。これだけど、ちゃんとこうやって、ここまで来なきゃダメだからね。そうそうそう。うん。これはね、そうだ、野生さんだ。ハイブレ、私が作ってたの。安江さん。安江さん。安江さん。いただいて帰ります。ありがとうございます。いただいて帰ってください。うわぁ。ピアクさんと。疲れた。本当にね、なんかずーっと鳥肌が立ってた気がする。ねえ、なんかちょっとやっぱ背筋が寒くなる感じだね。うん、うん、うんうん。だってリアルありそうだもん、本当に。本当だよね。だよ。本当だ。はい。よかった。でも、もう、ここだけ、ここだけ一番ですか本当に。あ、もう怖いんだもん、だって。ああ一番に出てるし、どういうことでしょうか。あの、外せろと、本当にマジで。おいっつん。誰だっけ、安江さん？安江さんです。いや、名前覚えたら自信心がわからないし。怖いもの怖いし。安江さん、怖かったですよ。はい。思いがあるんですよ。ね。なんだろう、今。あ、ごめん。どんな押したね。今押したよね。ごめん、ちょっと。押したよね。なんだ、なんだ、おい。怖かったです、でも。はい。うん。それではエンディングでございますね、ここで。はい。はい。いかがでしたか？え？どう来るの？どこに下がって。どう来るの？怖かったですよ。怖いし、もう。怖かったね。本当に。本当にリアルなんて見せやんだね。もうなんか静かに迫ってくるのがね、もうすごく怖かったです。でもちょっと楽しくなかった？いや、怖かった。怖い楽しさっていうのかな、なんだろう、ゾクゾク感。うんうん。でみやっぱりこう何人かでちょっと行くのがいいね。あのあんまり多すぎず少なすぎずね。まだの方はぜひぜひ、ね、はい、あ、ぜひぜひカップルでね。3人までだからね、カップルでね、三角関係の人がね、いいですね。三角関係はやばくない？どっちにしがみつくかってちょっと迷うんじゃない？うん、あ、本当は3人まででね。はい。私たちはちょっとね、特別に。今回は特別に、はい、3人と1匹で。はい。うん。許可をいただきましたので。はい、ありがとうございました。あ、はい。本当にちょっとね、途中いろいろとご協力いただいて、本当にありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。それでは、よろしいですか？はい、どうぞ。はい。はい、それでは見ている皆様もいかがだったでしょうか。はい。次回も素敵な新聞に
旅しましょう。何喋ってんだ。ごめん、吹いてよ。何何何どうした。ごきげんよう。最後クタクタ。ごきげんよう。あ、はい、ごきげんよう。またね。バイバイ。おやすみなさい。はい。